大井水管橋は、東京都品川区の京浜運河を渡る水管橋である。完成は1967年。京浜運河及び運河に沿う、首都高速1号羽田線、東京モノレール羽田空港線をまたぎ越し、西側の品川区東品川と東側の野市を結んでいる。元橋南側に並行する都道の多い、北府東京を首都高速は、下部、モノレールは、 上部で交差することから立体的な都市景観を形成する。当初の構造は島町、約82景観のランガー橋で全長165メートル。1200A2 条の総水管は白、アーチ部材は赤く塗装されていた。口述の通り、西側のアーチはトラス橋に掛け替えられた。元橋の下を通る首都高速1号羽田線は三橋構造で、 路面高さと海水面とが近く鉄筋の腐食やコンクリートの剥離などが生じていた。このため2016年より首都高速を元橋及び大井北不東京の上部を超える高架構造に改築する工事が始められた。大井水環境のうち首都高速と交差する西側一連は桁高を低くできるトラス構造に改め道路勾配を抑えることとした。 2016年10月24日深夜から翌25日早朝にかけて首都高速を通行止めにし、既存橋を3ブロックに分けて400トン釣りクレーンで撤去した。新設のトラスは、八潮寄りのアーチの北側に用意され、2016年11月28日深夜から翌29日早朝にかけて首都高速を通行止めにして53メートル建て取り、 および8.5メートル横取りして仮設された。この掛け替えにより、桁高は既存の10メートルから4メートルとなった。ありがとうございます。